あ、どうも、おはようございます。なんたってね、いつもと違う最初の雰囲気が。今日は最初、何すごい話題だよ。死刑、本当にズバリ。いやいや、死刑って、いや死刑は、国尾さん。そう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 、それだよそれだよ。だからね、死刑囚ね、と言って今107人ばかり収監されてるわけだ。なんで急にこうやって喋んなきゃなんないの。お前107人ばかりいるって言うといいじゃん。だけどさ、やっぱりさ、こうやって演説やるわけじゃないんだから、やっぱこう雰囲気としてさ、はい、ね、それどうしました。それで、それで鳩山邦夫君が偉いぜ。いやだから偉いんだけど、法務大臣になって次々ともうすでに13人も死刑執行したという、それは何。いやいや、これが今今週先週デーッと話題になる、あ、そう、いやね、法務大臣として死刑執行しないというのは、場合によっちゃ職務怠慢とも言えますから、ね、法にね従ってないんでね。私はね、稲葉先生が法務大臣の頃、ああ稲葉修さん、ね、先生どのくらい押しましたったら、私は3件ですと、でよく考えて調べに調べて、これならばっていうことをしてやったと、これで、ね、調べた結果って、ちょっと待ってか、あとしゃべらせて、したらね、もっと押した人がいるんですかって聞いたらね、いるんだっす、ポンポン、今日は何人だみたいなの。ああ、ね、ちょっと珍しいですね。なんでです、そんな押され方したらたまんないね、もっとすいませんが、ハンコをきつく押してくれませんかって。まあ、それは役人も言うだろうけど、これはね、いやいや、死刑囚が言うんじゃないかって。いや、死刑囚はさ、わからないんだから、だけどね、法務大臣、まあ稲葉さんだけじゃない、はい、歴代の法務大臣、机の上にね、死刑執行の判をつくだけの書類がだーっと山積みになってますね。ところがみんなね、怖くてできないわけです。これやると後味も悪いし、なんか怖いという、そこで稲葉さん、やっと3年慎重な上にも、あの人慎重ですから、やったと思うんですがね、鳩山邦夫君は13人と。俺偉いと思うよ。偉いと思うでしょ、思うけども、朝日新聞がね、矢継ぎ早にこんな死刑をして新記録達成、まさに死神と書いたんだ、朝日新聞。失礼だね、そりゃ死神だって。だって法に、だって仕事じゃない、それだからさ、法に従ってきちっと死刑執行ね、こう判をついた、執行されたとして、これが死神だったらね、法務大臣怒ったよ、やっぱり怒るよ、そりゃ当然。もう俺は邦夫さん偉いと思ったもん。いや偉い、確かに。しかも被害者のね、団体がね、朝日新聞に抗議したぐらいに、でも朝日新聞は全然ね、とぼけてね、コラムは難しいとかなんとか言ってね、弁解してるというかね、もう非常に卑怯だ、朝日新聞は。だけどね、よく考えるとね、新聞ってのはもともと誰それと誰それができて心中だなんてこと言ってた、面白半分にね、そう、それになんかこうだ、世論というのか世論というか、社会観というか世界観というのが入ってきてね、正義の味方みたいな顔してるけど、元はそんなもんだと思うと腹元だ、いやでもね、この死神と言ったね、この失礼な記事書いたのが朝日の中でもね、まあはっきり言って札付きというかね、とんでもないやつでね、ただ問題は鳩山、国は兄貴の幸男が民主党だけど、さすがに一緒になってね、正しいと、弟は偉い、これで行くべきだと、幸男さんも偉いよでしょ。だから両方とも偉いけども、当たり前のことをやるんだもの。そうなんです。ですからね、これがね、話題になること自体、死刑廃止論というのが背景にあって、そしてこの論議を交わすならいいんですよ、ね、それをただ死神だなんていうような茶化し方ね、それよく、そなんていうの、天下の朝日とかなんとか言ってんのが出すね、だけど出すって言ってて、弁解もしないし説明もしない、知らんぷりして蓋閉めたというね、朝日ってのはもともとそういう汚い言葉でやるの平気なんだ、やらせとかなんとかって。だからそれはそれとして、ね、死刑というのはね、やっぱりね、厳粛なもんであるが、やはり被害者あり、そして裁判の結果そういうね、判決が出た、これをほっとくってはいかないよ。オウムの、例のオウムの麻原祥子、俺だって死刑だけどまだいるよ、ね、あ、宮崎と、あれとってもよくわかるの俺、分かるって死刑がだろ。そうそうそう、いや死刑がってよりやったことがね、あ、やったことが理解はできる、言ったら悪いから死刑なんだけど、発狂しちゃったやつがね、あれがかりに元へ戻ったとしますか、党にいられないよ。なるほど、それは発狂した状況だから、こうやってるけども、ということはやっぱり死刑執行された方が本人のためにもという、そんな感じかな。と俺はそうなんだから、このまんまずっといたんじゃないの、彼は。なるほど。だから、あなた大変なことしたの、謝る気持ちがあんのって言われても、
謝る気持ちなんか出てきたら彼こんなになっちゃういらない、まあしかしこれは余分なことだけど、いやいや でもね余計だけど深刻な話だからこれはこの辺にして、うん、今日も今あの銃殺ってのはないね、銃殺はないよ、うん、まあ公主刑ですけどね、うん、漫画に今度のあったよね、うん、銃殺されてんだよね、まあ、こうやって避けてんだよね、死刑死刑になれたやつだって書いてあるんだよ、死刑になれたやつ、まあ、他の国ではそういうのもあるけどね、ということにして、じゃあ今日もまたよろしく。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。おはようございます、道平陽子です。今週もご覧いただき誠にありがとうございます。さて、憂鬱な雨を快適に過ごそうと巷ではレインブーツが流行っています。デザインもカラフルで豊富だそうです。こちらはネタが豊富な男子チンペイの言いたい放題。まずはニュースからどうぞ。さあさあ、豊富なネタだよ。豊富、で偽装食品が豊富に、あ、これはちょっと表現悪いな、豊富じゃないよ、とんでもない話だけど、次から次へと出てるよ相変わらず、うん、うなぎも出るわ、牛肉は出るわ、豚肉は出るわ、ずっとありますが、うん、最近偽物ってのは豚じゃないの。いや、だから豚をね、牛とやったとかかつていろいろ出てきましたが、うん、今度は飛騨牛というね、まあ、ブランドの飛騨の牛、そうです、飛騨の、それをね、飛騨牛ってのは聞いたら、後で聞いたらですよ、いい、だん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 等級があって下の方になって、これは飛騨牛と言っちゃいけないという、ところがそれを飛騨牛というレッテルを貼って高く売ってるというね。ちょっと待って、下の方を貼っちゃいけないっていうと、飛騨牛以外のこの辺ではもう貼っていいのね。いや、違う、飛騨牛でも飛騨牛というレッテルを貼って売るにはいいの、クラスがいいところ、この辺まで飛騨で取れたんじゃないの。いや、飛騨で育ってんだよ、飛騨で育ってるから飛騨牛だけど、それでもね、いいものと悪いものがあるんですよ。悪飛騨牛だね。そうよ、等級が、つまりまずくて本当の飛騨牛とは言えない、言えないのに貼って高く売るという、とんでもない。え、それはみんなは反則じゃないじゃない。いや、でも決まりがすね、表示法でそういうふうになってるもんで、だって味なんて、味なんて分かんないよ、食べてみなきゃ。消費者が分かんなくて騙されて、結局は今回ね。ちょっと待ってくれよ。何？飛騨で取れたのが飛騨牛で、全部で他で取れたやつはね、普通の牛に飛騨という名前を付けたっていうのは悪いよ。それも豚についてはそれもやってるらしいんだけど、どこでこれを線を引くの。いや、それがね、やっぱね、等級がね、5とか4とか3とかってあるらしいのね、ちゃんと専門家が。油の乗りようだとか、霜の降りようだ、その通り、その通り。それで2とかね、そういう低いところはね、飛騨牛と称さないで普通の肉として売れというのに、それにも飛騨牛というレッテル貼っちゃって、ここが問題になって、しかも従業員がやったんで、俺は知らないで社長がとぼけたら、ついにやりました、すいませんって謝ってる。ミートホームの、北海道のミートホーム、あれと同じなの。うなぎ、うちは浜松だから、うん、浜名湖だ、うん、ね、うちの親戚でも昔からうなぎ育ったら、いっぱいいましたよ、うん、今そういうのほとんどないですから、養鰻場っていうのはないんですけども、はい、浜名湖産のうなぎって出てるでしょ結構、うん、それも嘘ではないんだけども、今回の話は、ね、浜名湖産って嘘じゃない、ないんだもん。嘘じゃないよ、だけどさ、嘘じゃない、え、嘘だっつってんだよ、嘘じゃないんじゃない、嘘じゃないっていう言葉のあれで言ってるから、嘘だっつってんだ。あ、嘘だ、うん、だけどね、一応認められてんだよ、浜名湖でね、4、5日あるいは1週間ね、育ってれば、大きくなってれば、これ浜名湖さんと言ってもいいと、こ認められてんだよ、うん、違うね、余計なこと言うけどね、大体あの魚河岸の話ですかね、河岸直行だとかね、魚河岸なんとかっていうの、ね、あのね、直送とかいろんな、直送で、まあ、あんなもの食ったらえらい目に遭うよって俺言ってんだよ。それは嘘だってことだな、インチだってことだ、ね、なんか菓子なんか誰だって買えるんですよ。それは今特にね、したらね、魚河岸で大したいいこと言ってくれたって言われたな、うん、あ、そう、うん、本当なんだって、うん、だからね、全然違うとこから、どこを信用するったってね、こんなインチキなことをやる業者がいっぱいいるってのは、そのうなぎだって、で、中国産っていうのはね、中国で育ったじゃないよ、中国でかば焼きにしちゃってパックした、これをね、中国産かば焼きだよ、それを本来は、それを
日本産どころじゃない。下手すら浜名湖にしてるし。浜名湖にはしてないけど、今回愛知県の一色という浜名湖ってね、昔はうなぎで有名なんだ。今はうなぎはね、鹿児島と愛知県なんですよ。静岡は3番目なんですよ。内部からの情報もあり、結果的に今回はもう分かりました。売れ残った中国産のかば焼き売って儲けようと思いまして、すいませんって謝っちゃったけども、うん、そういう風にね。謝って済んじゃうことなの。謝ってすみません。だから会社持ちのダメですよ。社長も辞めなきゃなりませんよ。そしかもですね、どういう法律を当てはめるか知りませんが、これは犯罪は犯罪ですよ、うんうん、ですから、なんつって、じゃあもう何の信用できないね。できませんよ。下手すりゃ米からたくさんからないから、うん、全くその通り。でこの偽装でもって食品でわあ大変だと思ってる消費者、うん、そこへ持ってきて、今度は値上げ値上げでしょ。はい、いろんな値上げで、ついに卵まで値上がり、うん、ただし安い卵っていうか大衆卵はいいんですよ、うんね、スーパーでもちょっと高い卵、あるいはもっと高い卵、これは元から高いんですが、うん、中くらいのがやっぱり今度値上がり、うん、だから卵までかお前もかと言うんですが、これね問題はね、これはあの餌ですね、鶏の餌が高くなったっていう理由もあるんですけど、もう一つね、生産者の方もね、鶏はまあいいんですが、魚を取りに行く漁師さんなんかは原油が高くなったでしょ。あれ永住油使ってるんですよ、うん、ね、と原油代がね2倍3倍になってくるとね、漁に行ってイカ釣りなんかね、はい、カツオ、アジね、はい、みんなそうですけどね、取ってきてもほら、さっきの貸しじゃないけども、競りでもって値上げなんかしてくんないじゃない、うん、ってことは燃料代がもう元取れない、赤字赤字でもって漁に出たくないと、出れないよ廃業だよってんで、ついにストライキやっちゃったね、漁師さんが。ほう、一斉に行かなかったら自分たちで食べる、それなんだよ、これ医者しかいしだね、自分たちも食えないけどもね。なんでじゃあストライキやったかって、一斉給料、政府に燃料代を少しは助けてくれよというアピールも含めて、そうはいきませんよ。そんなこと言ったらハウス栽培のところはどうなんだと、うちだって燃料は銭湯だって値上がりした、450円になっちゃった、銭湯もね。つまりどこもみんな原油の高騰という、あるいは穀物資源だが、その影響を受けてアップアップなんですよ。だから何とも言えないけどさ、かわいそうだね、ストライキをやっても結局どうにもなんねんだよ、ね、どうすんのこれ。いや、そこだ、どうなるのかね。で漁師さんは休業廃業に追い込まれるケースがもうどんどん増えてるんですが、一般の消費者はどうかって、例えばイカ、冷凍イカが安くいくらでもあるからね、イカ釣り船でもって春魚島でこうやってって苦心してやっとイカを取ってきたっつったって、全然関係なくね、家庭の食卓はイカなんだよね。カツオもそうだ、マグロもいつまでも冷凍があるわけじゃないだろうけど、いや、どんどん輸入だもん。はあ、そういうことか、ね、中国の例の餃子屋なんかも問題になったから売り上げ落ちてるよ、うん、だけどさ、世界から輸入してるわけだよ日本は魚、うん、そして世界の人も魚食うわけだというような状況の中で、もう非常にこの魚を取る仕事、漁師という仕事が今や立ち行かなくなったという、そこまで追い込まれてる、うん、想像のできないようなとばっちりだね、これは。ガタガタガタってくるね、ガタガタだよもう、うん、で農家もそうだ、漁師もそうだ、全てがそうなってくるというと、結果的にあの優等生の卵すらも値上がりと、うん、ね、だから今週は珍事件が一万円札なんか値上がりしないのかね。あれはしないね、印刷代の問題だから、額面は1万は1万だから、いい発想だ、うんうん、むしろあれだね、うん、価値観が下がっちゃうぐらいだね。だけどでもなんでいい発想ってって分かる？1万円は額面1万円だよ。だけど印刷費という原価とは言わない、お札は原価ない、うん、印刷費というのはですね、うん、これは昔ほら大蔵省の印刷協会やってたんだけど、東京にもあるでしょう印刷ね、うん、この原価が見たことあるよ、あるでしょ、砂物の方にあった、そうそうそうです、うん、だから原価は上がってるんですよ。でもこればっかりは1万円札が値上げて、それはいかない、うん、というわけで現だろうね、1万円札が値上げしちゃって、今1万2000円いるんですよ。いやでもそれは今度は貨幣価値という話から言うと、インフレとデフレで、今までデフレっていうことは物の値段が継続的に下がるってことだから、1万円の価値が出たんです、はい、ところが今インフレが近づいてきたってことは、1万円の価値が9000円ぐらいに落ちそうだっていうと、これは一種の値下げですよ、価値観の、ね、そういうこと、値下げ、そういうこともあるんで、うん、だからね、あちこち行って ね値段が上がった下がったと、そういう一喜一憂、だけど一般の人は、うん、
どのぐらいに感じてんの？一般の人は ほとんどの人がどっかで節約して我が家なりの工夫と知恵で乗り切ろうというふうになってますね。わかりました。でも業者は結構辛いよと、頑張れ頑張れ、あ声が出ないけど頑張れ。ちょっと関係ないじゃないの。いっぱいだ客が。ありがとうございます。すいません、3列に並んでください。今日はですね、今月の珍事件みたいなそういうのをね、なんとなくこう取り上げてるんですが、ここから談笑君が、はい、間違いですが、これが談笑です。いやじゃあ何をしゃ、クジラ紹介したいの？いや一言だけもう言いましたから。言ったの？クジラの件を一つ。うん、いやクジラ。今最近その捕鯨船がいろいろその環境団体が追っかけ回されたりだとか、で今回最近一番新しいのは、その捕鯨船日本に帰ってきて、調査船ですね。調査捕鯨の船が日本に帰ってきて、でその乗組員が自分家に帰るにあたって自分の家にクジラの肉を送ったと、これは業務上の横領じゃないかということで告発をされたんですよね。どこに？警察に告発されたわけですよ。業務上横領だと。例の環境保護団体グリーンピースジャパンの話ですね。なる話なんですけれどもね、でその告発はされたけれども、まあそっちの方の結論から言うと、いやこれはまあこれまでの慣習でもあり、まあ別に盗んだものじゃないと、で会社の方も納得づくですということで、これはもう書類送検もされなかったと、いうことなんです。まずやめと。分かった、今の話ね、分かるでしょ。要するにね、クジラの調査に行ってるわけですよ、ね、だけどもそこの乗組員の人はクジラ、そこで調査した後のクジラを業者に卸したり売ったりできるんですよ。残ったものを自分のお土産として乗組員がみんなで分けて持って帰っちゃったと、その話だな。そうです、それは横領だっつうところが、これは横領ではなくて会社も納得づくで今までの慣習通りですということになったんです、これはこれとして、でこれを告発した人たちというのが、あの例の有名なグリーンピース、わかります？あの環境保護団体グリーンピースジャパンの人たちが、その実家に自分の家に送ろうとしていう運送会社に宅配便に頼んだ日本の港に着いてからな、頼んだ、でその運送屋に忍び込んでグリーンピースの人たちが証拠だ証拠だと思っていったという。いや荷物持ってっちゃいけない、はい、盗んだわけだ、盗んだんだよ、それは。ということでこれは窃盗に当たるということでグリーンピースの人が逮捕された。グリーンピースがクジラ盗んだって、えらいことだこれ。グリーンピースとしては、まあ、その肉食べたかどうか分かりませんけどね、でそのグリーンピースとしては、まあ、現場判断でやったんだけれども、まあ、そのグリーンピースジャパンの本部としては間違ったことはしてないと、仕方がなかったんだこの闇を告発するためにはと。いやそれはね、聞いたよ、正義のためにはねいいんだと、ね、告発のためにはね持ってきたけどこれは盗んだわけじゃないとかって言ってたの、それだね。そうです、そこなんです。言うと、どう告発するために正義だってんで盗みをやってもいいのか。いや俺その前にね、俺はあのクジラを食する会の方のね、結構なメンバーの一人なんだよ。じゃああれだね、クジラ食べていい方だね。そうそう、どうしてもねそっちの方行っちゃうんだけどね、まあよくないよ盗むってのは。いや盗むってよくないよ、ろくないよ、だいたいグリーンピースなんて面見てわかるよ、ろくなもんじゃねえ。テレビ見て環境団体だから面じゃねえんだよ。面でわかる、わかる、あ、わかんの、人間なんて面でわかる。いや他にもいっぱいあるんだよ、だその環境保護というこの大義のためには多少 の、 その常識から外れたようなことでも OK という雰囲気がありますよね。もう開き直ったんだよな、だこの間捕鯨船を追っかけ回してたあの環境団体は、あれはグリーンピースから派生して出てきた、あのシーシェパードっていうまた別の団体なんですけど、これも悪いんだよ、捕鯨調査に行ってる捕鯨船の乗組員に向かってもそこに乗り込んだりなんか投げたりいろんなことして、ね、もう妨害でとんでもない。嫌だね、あの正義を気取ってやるやつってのはね、まさにもう一番嫌いだ。いや特にこの捕鯨の問題は ね、 特にね、俺なんかの場合ね、落語という大義じゃなくて小義に生きてる人間にはね、小さい義ね、そう、嫌ですね、ああいうの、だからね、これは世界的にもねちょっと問題になってきて、日本だけの話じゃなくなったんだけど、クジラを取っていいかどうかというもっとでかい問題になっちゃうとうやむやになっちゃうんだよな、とにかくそこに目を向けたいというのがあの環境保護団体のいつものスタンスですから。でも結局逮捕されたんでしょ、家宅捜索はあったでしょ、今はまあ捜査中なんでしょうけれども、っていうことはこれはやっぱり横領なりね、泥棒ですよ、はっきり言えば。そう泥棒だ、これは罰せられなきゃおかしいよね、
まあ、うん、結論からはそうですけれども、うん、まず最初のカードとしては、うん、その、告発をすると、うん、捕鯨けしからん告発をする、うん、でもさマスコミを集めて、うん、記者会見をやりたいんですあの人たちは。いや大将君そうは言うけど、僕もそうなんだ、そんなこと知らなかったんだから、やっぱりね盗んだのは悪くてもそこでバッと告発してさあいいか悪いかというのは一つのあれだね、うん、議論にはなるね、うんうん、別に悪いとは思わない。だけどああいうのじゃん、彼ら言ってることはクジラを取るなっつってことだろ。まず一つはそう、ね、調査をすること自体を妨害してるんだから、だけどまあまあまあクジラを取るなっつってことだろ。 それと盗んできてこの通りクジラがあるっていうのとはかけ離れてるな。全然違う話は違う、だからそういうことをね正義の名のもとに、ね、やられたんじゃたまんないなと、何でもできんのかと正義のためにやっとく。ですからちょっと、まあ、言葉は悪いかもしれないですけど、そういう新興宗教的な、うん、その正義への邁進の仕方っていうのはありますよね、でもまあ市民運動の中にもそういうのがないとは言えないから、まあ、一口にはね、俺はね暇つぶしだよ。ねえ、ね、そう本当に食うや食わずだったらあんなことしてらんないよ、うん、なるほどそういうことね、うん、だからよくね街頭でね、うん、募金してくれなんてやね、うん、てめえの体でもなんで売れるもんならやりゃいいじゃねえかって俺はね、ああ人から金集めない、集めないで。でもあの募金の中にはいかがわしいのもあってね、集めるだけ集めてあれ許可制じゃないんだよ、うん、勝手にやれるんですよね、うん、いろいろあるんだよ。だからあんまりね、あの協力しない方がいいよ。そう募金には協力しなくていい、うん、ね、やっぱり自分の問題。クジラはどうすりゃいいんだよ。いやだからクジラは今余ってるのか、ね、つまり取っちゃいけないのか食っちゃいけないのか、それとも食うべきなのか、もう議論が世界で2つに分かれてるから難しいんだよ。そんなに分かれてんの？分かれてる。そんなに世界で関心があるの？あるの。中国の奥の方だとか。そうそう、やれ、それはクジラ見たことないんだから。ないよ。だからそれはもう無理だよ。つまりちょっとしたクジラというかな、食文化についていろいろ関心のある人は今のような、あのね、うん、おじいさんとおばあさんが海岸に出たらね、うん、クジラがね、うん、上に打ち上げられてたんだね。およくある。それで言ったらメスのクジラでね、うん、上上がったら、うん、おじいさんズルズルとって、うん、女性器の中へ落っこっちゃった。ね、助けてって言うからおばあさんがシャッと引き上げて、重たいからズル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 上がったり下がったりしたらクジラがあんまりクジラないで遅れって言ったら、いやいやいや、なんか事件の話かと思った。さあ家元、これか、そうタバコの話。4人が揃ったことで、ちょっとそれはダメです、危ない。タバコの話、うん、お願い。で談笑さんは私これだけ吸うんだって。吸うんだよこの。俺がね、うん、なんだろうな、急に吸わなくなっちゃった。あ、禁煙したの？それ禁煙じゃなくて、禁煙何もしないよ。いやいや、今日は現代の禁煙あるいは禁煙、これについて。禁煙っていうこの段階で喫煙という文字がないのが私つらいです。つらいですだってないんだよ。肩身狭いんですよ。狭い、吸わなきゃいられないの、うん、いやというか、まあ、吸うのが当たり前という今生活を。ただね、なんで吸っちゃいけないの？吸っちゃいけない以前にね、7月からね、あの未成年にねタバコを売らない、ね、吸わせないというような一つの運動でカードをねかざしてね、まあ変な面倒くさいのができたんですよ。そもそもは数年前の健康増進法でしたっけ、うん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 、そうですね、というのがもう日本の国策としてがんを減らそうということで、もうタバコはもうどんどんダメしていこうということになったね。俺のタバコ論って知ってる？どんなの？あのアマゾンの奥でさ、うん、あの幻覚剤みたいにこう捨ててあって、はい、今も捨てるって話がありますね、うんうんうん、でどっかで現実を離れないと人間っていうのは持たない部分がありますね。でそれを名残がタバコではないのかと。今これにはそういったものは入ってません、成分は入ってないけども、だけどこれを吸うことによって、うん、どっかで人間が現実という常識という線を逃れることの延長線にあるんだろうと思うから、絶対に俺はやまないもんだと思ってましたよ。ああそうか、そういう方もあるから。アメリカだけはギャギャ咲いてんじゃないのこれ。ただね、今言ってるのは未成年には吸わせないということで、アメリカ見て ID カード出して、昔からね、もうずっと昔からアメリカは絶対売りませんよ。売らないって言ってそんなもの未成年の
手に入れると思ったのなんとかしてできるんだけど、そこが建前であってね。で、まあいいや、自動販売機タバコ今度タスポというのが、まあ、もう日本ではほとんどもう今始まってるんですけども、あの7月からタスポというのが関東地方でも導入されます。それがないと買えないんだろ。買えない買えない、この自動クレジットカードのようなもので、そこに証明書がいるんだよな。そう、もらうにはね、そこに年齢ですとか個人情報が入ってる、うん、それを自動販売機に掲げないと買えないんです。もらうのは簡単にもらえるの。それが2週間ぐらいかかるんですよ。めんどくせえんだよ。じゃあ、 あの自動販売機っていうのもそれ入れなきゃ買えない。ああ、入れるんじゃない、かざすんだ。かざさないと。かざすんだ。確か俺ね、ごめんなさい、うん、あの道中道端で歩きながら吸ってたりね、平気で、あのマナー悪いよね、車を走ってたり、声を起こしたりね、あれは嫌だけど、俺タバコそのものはね、いいんだ、好きだったり。落ち着いて、支援カンバックじゃないけどね、あの支援が食いらしてるっていうのかな、食ってるこういうやつな。それは大井熊さんじゃないけどね、ああいう名作もあるくらいだから大丈夫。逆にそうすると、もう君は吸ってんだったらやめないで、いまだに吸ってんのに、あれなの、どこで吸ってんだよ、吸うとこないんだよこの頃。喫煙所というのが今ありますからね。まあ NHK 立てないんだって、こういう箱の中入れられてないんだ。そうです、そうです。一番入ってすぐのところ挟んでるんですよ。タバコ喫茶なんてやったら違反かね。いや、違反じゃないよ。いいいいんですけれども、さらにひどくなるのは、今神奈川県で条例を作ろうとしてるのは、パチンコ屋でも喫茶店でもホテルでも全部ダメだっていうのを。それはね、神奈川県はそうしてるんですよ、知ってますよ。小学校、中学校、高校、体育館、ボーリング場、居酒屋、レストラン、映画館、コンサート、バスタクシー。小学校って何なんだよ。学校先生職員室で。あ、先生生じゃねえんだよ。それからさ、それいけないよ。パチンコ、ゲームセンター、全て居酒屋だ。すごいのはね、浴場はいいよ、銭湯は吸っちゃいけない、公衆便所も吸っちゃいけない。これ神奈川でもって、公衆便所もダメなの。うん、いや神奈川で決めてないよまだ。これを知事が何とかしようとしてるんで大反対なんだけどもね。今みんな署名を集めてますよ。いや、しかしタバコ屋さんとかね、パチンコ屋ってのはタバコ吸いたくて行くやついたろ。いますよ、今神田駅あたりでたくさんいます。じゃあね、ダチョウ君みたいな愛煙家、タバコ吸いが40年前にどういうような立場だったかっつうのが、これから昔のハイライトの時代ですね。ああ懐かしいね。よしよし、ラッシュアワーのプラットホームでタバコを吸う。電車が入り人が降りる。だがどうせざること岩尾のごとし。現代人のタバコは秒読みです。せかせかと吸い、せかせかと捨て。清掃係の駅員さんは吸い殻とのいたちごっこで日が暮れます。さまざまな人生模様が渦巻く駅前広場は、さながらタバコ広場のようです。ここではタバコが待ち時間のバロメーター。無情の時が経つにつれ、タバコの代わりに木の葉っぱ。欲求不満のイライラをタバコで慰めるのは結構ですが、こういじめられてはコンクリートがたまりません。昔からこんなもんでタバコ吸いはねダメだったんだけど、今日はこういうことですね。タスポートを導入して喫煙者片隅に追いやられて、昔の愛煙家たちも困ってたというような話でね。さあだよ。でも昔ってだって、もっとタバコってあれですよね、肯定されてましたよね。でも元気だ、タバコがうまいって言ってたんですよ。そうそう、タバコは動くアクセサリーで、だけどこれあれだね、俺球場でね、あのまあ店内か、まあ、仙台ですか、入ってくるまでにちゃんとタバコが置いてあったよ。そうです、あの、温州のタバコじゃないよ。温州じゃなくて、ちゃんと作ったの宇宙の中ではタバコがある。菊間がついて、それでだけね、持ってったやつもいるけど。思い出した、参議院ではタバコ吸っちゃいけないんだよ。衆議院は吸い放題なんだよ。議長で、今議長で、議長、本会議長はダメだよ。委員会の部屋はね、衆議院はね、吸い放題。今でも、今でもそうですよ。この辺差別じゃないの。驚いたのが、差別、そういう話じゃない。都議会でもそうでしたよ。え、都議会、つい最近
あれまで都議会の本会議ではなくて、うん、予算委員会らしいですけど、会議してるところでタバコ吸ってる人がいるんですよ、うんうん、だからさ、それは健康増進法って法律ができてもへっちゃらだっていう議員もたくさんいるんで、うんうん、そういう話、うんうん、だから参議院は守ってるが衆議院はダメという話。昔って当時どうだったんですか、国会って。国会吸い放題だよな。私はね、うん、あの40過ぎて覚えたタバコですからね、うん、あのそれまではね吸ってようが吸まいまいが、うん、一切関係ないからね、うん、見過ごしてるね、どんなあれがあったのかっていうのを。そうか、しょうがねえとチェックしてないよな、うん、気にしてない。吸うようになってからね、嫌、うん、だな、ここに残っててっていうのがあったね。だからね、俺もね吸わないからだけどね、うん、吸う人からマナーを守りゃいいんだ。俺吸うなとは言ってないんだよ、うん、あ、ダメそれは、うん、煙が来ただけでね、うん、もう衣服は、ね、だから今そうなんだよ、今はだよ。ただ煙は目にしみるね、確かにコールポーター、うん、コールポーター、いや、あの煙はねツーンとくるね。昔の寄席はどうだったんですか。寄席は吸ってるよな、タバコっていうか火鉢にあって、こうたくさんお客さんが、お客さんが楽屋じゃないよ、お客さんが吸ってたの、でね、一番前政治の手でね、うん、一番前の客が炎症師匠がね、あー、倒れてた覚えてますよね。そういうことあったの、うん、タバコ吸う人には嫌な時代になったとか言ってるけど、タバコ1000円というね、そういう、なんか噂というか動きというか、これがそれは大賛成。え、大賛成、大賛成ってただの値上げじゃないよ、うん、1000円ってのは税金だよ、ほとんど。いや、だから60何パーセント税金でしょ。いやいや、今は 60%、うん、62%、これが税金、タバコのね、うん、で諸外国は 70% ちょっと超えてる、うん、あ、そう。それをこの1000円ってのは9割ぐらいを税金にしちゃって1000円だと、うん、こういう意味だよ、大西さん。それでもいい、まあ吸わないからだけど、ね、ああ、そうか、吸わないからな、うん、それで3割ぐらい減った、3分の1ぐらいになったとしても、ああ、そうかそうか、税収は変わらないって言うんだろ、うん、オッケー。そういう、そういういい加減な資産はだ。まずこれ見てください、大橋さん、ね、うん、これ400円、つまりタバコの値段によって吸うか吸わないかが禁煙しますかどうかっていうアバウトな調査がある、うん、あ、そうするとね、1000円になるとね、6割の人は吸わないよと言ってんだよ、やめるよと、うん、だけどね、300円だの400円だの500円だったらね、そんなに減らないかもしれない、減らない、分かる、うんうん、だから税金を上げちゃうと、うん、ね、税収が上がると思いきや吸う人が減って税収はそこそこだよということもあるの、うん、だから簡単じゃないの、だけで言うと、うん、だけど吸う人が減るから健康の人は増えるじゃん。あ、だから健康のためには増税もやむなしと、うん、そうそう、だけど金が欲しいからタバコ吸いから税金取ろうというのが今の動きなんですよ。だからそれはちょっとマムシさんみたいに大賛成って言うけども、簡単じゃないね。これなんて1万円にしてもいいと思う。ちょっとだから、話し合う、ほら、欲しいから吸わないから、吸わなきゃ何とでも言えるよ、言えるよ、だから、ね、1万円になったら密造しますよ、うん、それはあり得るな。これ見てください、これね、なんだよそれ、え、喫煙率男女がどうなんだっつうとね、20年30年前から比べて減ってるんです、男女とも。男は全然減っちゃったね、右側が昔ですね、40年前、そう男は全然減ったんだ、ね、男は半分ぐらいに減っちゃったんだよ最近は、うん、健康に悪いって言うんだよ、ね、そう、だけども女性の場合は減ってはいるんだけどね、全体は減ってますね、そう、13%。だけど20代30代の女性がボンボン吸って2割、はあはあ、ここなんだよ、うん、ここがこれからの税金を上げる上げない、あるいは健康のためで、ここの鍵握ってると思うんだ、うん、どうです、つまり女性というか20代30代の女は税金が少々高くなって関係ないわよ、私は吸うわよと、こうなってんだよ。でも1000円になったら分かんないよ。あ、それは分かんない。ただ一つこれが親切、スウェーデンね、600円にしたんだよね、600円、一箱、そしたらガタッと減った、減ったんだよね、それで不評になって今度値下げしたんで、値下げしたら吸う人が戻ったんだけど、スウェーデンは何で吸っていいかというね、心の健康のため、ストレス解消なんだ、逆に抑えたためにストレスになったわけだ、うん、そういうなんかスウェーデンってちょっとなんかよく関係あるみたいだねそういうシャレかと思ったよ今、違う本当の話で、ですからね、タバコって有害な話ばかりしますけど、うん、そのそう、分かる分かる分かる、有益なこともあるじゃないですか、だからそういう理屈もつくよって、うん、私これほど今禁煙だとかっていうのが厳しい中で、うん、タバコがすっごくフリーなところ知ってるんですよ。何何、あのね、そういう人たち、あの頭を使う人たちが集うところ、うん、分かります、将棋会館、あ、将棋指しの人たちの対局の場には必ず灰皿があって、みんな吸い放題、タバコ吸わなきゃ、全館全部吸い放題、さすが絵にならないだよ、
あれはな、談笑の指摘はね、頭を使う作家さんだとか、うん、そういう時って、うん、なんか物書く時ってついたくない。会社でもね、喫煙コーナーが設けてあるけどね、そこで情報交換をしたり ね上役と、うん、タイトで話したり、すごいプラスの面、うん、もう一つはね、ストレス解消で、今のね若い20代30代の女性はね、ストレス解消のためにタバコ吸う、心の健康にタバコはいいんだと、うん、こういうスウェーデンの話ですよこれは、うん、そういう風になってる。だからこれも女性がこれから吸うよと、ね、ご隠居はい、何、要するにタバコの中に有害なものを除いたタバコを出しゃいいんだ。それじゃ面白くもなんとも面白くないの。いや面白い、味がないの。いや面白いかもしれないですけどね、うん、有害だからダメなんだ。いやそうなんだよ。最初私はあの無理して覚えたタバコですから、うん、グラグラっときましたよね、うん、今も来なくなっちゃったから普通にやめたわけじゃないんだけどね、うん、鼻から鼻から吸うとくるくるってくるね。鼻から行くんですか。だから若い OL なんて鼻から煙出してる女いっぱいいるよ。鼻から吸うんだよ。吸うんだよ。ああ吸うの。吸うとね、効くタバコ吸わないから全然ダメ。鼻からね、うん、鼻から目に入れたら。でも考えてみれば泉重千さんだってスモーカーだったんですよ。あ、そうかい。だからタバコ吸ってるから俺はね、タバコ吸ってる、例えば役者だってさ、うまい役者たくさんいるじゃんタバコが、うん、だからそういうのはいいんだよ。ポパイだってタバコがなかったらさなんないよ。吸わねえっつってダメだよ。いやだけどタバコを吸う形は嫌いじゃないんだよ。健さんもよく吸ってましたよね、高倉健さん。だから縁になるよな、いや持たないよ、ないとないと持たない。ホントだお前でも探していいよ。そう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 、言うてまえよお前。刑事さんなんてタバコ吸わなきゃ様にならないよ。だからいいんですよ、そのためにタバコ吸うってんじゃないんだから。有害じゃないタバコができればいいんだよ。そうだよな。そうですね、話がだんだんまとまらなくなりましたんでこの辺でもって。いやまとまったよ。禁断ぶらりぶらりのコーナーです。いわゆる一発屋と言われ消えゆく芸人や歌手が多く、芸能界はやはり厳しいようです。さて今日は一体どんな話になるのでしょうか。早速どうぞ。さあさあお三人様というより家元様、はい、ね、お笑い芸人表と裏ってこうなってるんですけどね、もう談笑がね言いたい、いろいろ言いたいらしい。でもまあまあ我々の仲間もいますからね。あ、そうか、お笑い芸人といっても最近のテレビのお笑い芸人ですから、寄せ演芸の、まあ、腕のある人たちとは違いますよ、うん、いわゆる人気者、芸のある人じゃなくてただテレビに出てわーわー騒いでる、そうだし、バラエティーに出てるひな壇芸人とか、そういう話、はい、そうです、どうぞ。でまずは順序としては、うん、そのネタ番組というのが今ありまして、うん、ネタ番組、昔でいう演芸番組のようにネタをやるんです、その芸人たちが一人だったり、うん、コンビだったりというのが、うん、短いのな、エンタのなんとかとか、うん、なんとかカーペットというふうに、レッドカーペット、エンタの神様でしょというところに半分素人みたいな子たちが出てくるんですけれども、はい、素人ですよ、あれは。まずはそこで、あの私の知り合いですけれどもね、一人でやってる子なんですけど、うん、コンビ組まされるんですって。こいつとなら組むなら出してやってもいい、おうおう、でネタは向こうの作家が考えて、今構成作家がネタ作ってます。でこのキャラでやれと、やるならやっていいなら出してやると言われて、つまりあの彼らあるいは彼女たちは、うん、自分たちの芸で出てるのではなくて、うん、作られたもんか、作られてるんです、コマなんです、うん、で例えばなんとかギリっていうようなあの着流しで、うん、ギターの彼いましたね、ギター侍ね、ギター侍、うん、彼も本当は違うキャラで行きたかったんですけれども、うん、あれで一発出てしまうと、うん、まず最初は、うん、で次のステップとして本当はそれでそのひな壇芸人だとかというところに、うん、バラエティーに入っていき、最終的には冠番組ということで自分たちは司会に回ってというのが彼らの思い描くコースなんですけれども、それがなかなかうまくいかないわけですよ、うん、つまり当たっちゃうんだろ、それ当たっちゃう、ドーンと人気が出たら出たで、そのキャラクターから離れられなくなるわけですよ。わかるよ、ヤックンがそうだよ。そう、桜塚ヤックンも最近だと、よく知ってるね。いや知ってますよ、イエムとテレビなんか見てないでしょ。じゃあ暇だから、俺分かんない、いいテレビ買ったから。あ、いやいや、吉村さんに買ってもらったから。見えんのだから1メートル、何触れんのさ、テレビ触ってどうぞ。1メートルのところで大型画面を見てるから、暇な時に分かるの。ですから男性なんです。そう、男性なんですけど、スケバンの格好、昔のスケバン京子って言うんだけど、桜塚役スケバン京子って名前で、知らねえ、桜塚役知らなくて、じゃあ談笑君何が言ってんだよ、そのお笑い芸人はダメだって言いたいのか、それともなんで君だって芸人じゃねえ。ですけど、まあまあそのテレビを中心とする、そういうメディアの中で食い尽くされていると。話し方はえらい違いじゃん。
噺家みたいにきちっとした伝統芸守ってさ、ね、どうもね、もう一発でも売れたいじゃないですか、そういう気持ちはそうか、なきにしもです、うん、5秒でじゃあ面白いことをやってみろというんで、この5秒ならいないいない教えりゃできるよな。鉄腕のトムさんとかいるじゃないですか、鉄腕のトムさん、鉄腕トム爆発的に人気が出て、まるで一発屋さんのように見る人もいますけれども、あの人たちは芸がちゃんとありますよ、だって男子推薦だもん、今ちゃんとテレビ仕事してるよ彼ら、ね、うん、じゃあね、途中でやるけど、これが男子さんがねクイズ出したいって言うんだよ、いやクイズを、まむしさんといえば、もう古今の昔のも含めてですよ、はい、何で一発ギャグ、そうグーグーとかね、こうとかなんか言ってる、こいつはなんてやつだ、グーって知ってます、知らない、グーグーグー、グーチョキパーのグーじゃない、ナッシングーってエドハルミって言うんだよ、な24時間テレビで走るんですよ、まあ、じゃああとは談笑さん、はい、答えを全部ね、あれしてください、そう、次、ね、3の倍数と3がつく数字の時だけ顔が変わる、うん、これはもう、もうこういう今有名ありがちないないいないバーゲーですよ、今一番数字12という時は男前の顔をしてて、うん、3で変な顔をする、うん、これが小学校でバカウケでいないいないバーゲー、ね、先生の前でガキがって子供が真似するんで困ってんだよ、まあ、流行語ってのはみんな真似して調子が変わってる、うん、だけどこれ今のはじゃあそういうのは3の倍数と、その、アホな顔という落差、まむしさん分かりませんね、じゃ あ家元も分かりません、はい、これは名前自体がすごい、はい、どうぞ、ね、世界の鍋圧鍋つねじゃん、鍋つねじゃん、鍋圧、鍋圧って、熱い鍋か、うん、いやそうだかどうか知らないよ鍋圧ってんだよ、じゃあこれでも今の写真集出したりしてる、これは知ってる、そんなの関係ねえ、ああ知ってる知ってる知ってるね、うん、名前わかります、知らない、名前もわかんねえな、分かんねえ、うん、分かんない、プロレスラーが真似してたよこれ、ああだからそんなの関係ねえってこれだよね、小島よしお、はい、あ分かんない、分かんないね、もうこのぐらいまで、じゃあね、分かったよ、これはが分かるでしょ、これはこれ、あのね、おっさん、わしゃかな、知ってるよ、それ知ってるよ、知ってる、お願いします、今の人には分かんないよね、それなんだ、うん、だから高瀬実るじゃない、そうなの、うん、だからさ、ね、年配だったら分かるけども、若い人は日本中みんなやったもんね、いやそれみんなやったら若い人、うちの近所にあのねやっていうね、あの下駄屋があったもん、おっさんの顔が、うん、そうだ、そのぐらい受けたよ、うん、でもあのねおっさんわしゃかな前は高瀬実るだよ、うん、で同じような感じでちょっと古いところで、うん、その上から4つ目、およよ、およよって何だ、およよって覚えてます、これはね、あの三枝がね最初に言ったんですけどね、そうそう、実際にはね、うんうん、幸福への正体、パリパレスホテルっていう映画でね、うんうん、そこであの刑務所へ、まあ、間違えて捨てられていってしまう、うん、でそこへ入ってきた、その中にいる変な頭のおかしいやつなんか、およよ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 っていうダリー・コールって役者、あ、そう、その人が言ったと、でもじゃあ誰だ、フランス映画だ、勝浦三枝、三枝師匠はバンと出てきた当時、グーとかいろいろ動きがあって、マシンガントークでおよよで、およよもあったし、あ、そうなの、でもフランス映画なの、それは、ちょっとアンリベルヌイユ、アンリベルヌイユって大変なもんだよ、これはフォー、フォーフォーってなんだろう、これは分かんない、フォー、え、つい2年ぐらい前ですよ、え、つい2年ぐらい前ですよ、フォー、フォー、あ、グリコのマークみたいな、ポーズはグリコのマークグリコのマークだよな、俺たちにしてみりゃ、今もう現役でやってらっしゃいますよ、分かった分かった、じゃあ、はい、じゃあ大丈夫さん、はい、はい、レーザーラモン、はい、HG ハードゲイ、あーハードゲイでパンツ履いて今プロレスやってますけど、あのまあプロレスって言ってもちょっと おちゃらけたプロレスですが、それだフォーだ、こんなことやるんでしょ、そうです、この人もまあね、江戸春美さんは今本当に、鍋屋さんも今そうだし、うん、小島よしおさんはちょっと過ぎちゃったかなですけれども、その売れているその半年なり1年というのは CM もバンバン出るわけです、ということは当人は億万長者になってんのかい、いや多分本人には入ってこないぐらいのキャリアだと思うんで、でも売れてますよね、事務所だとかにまだ取られてるのか、来年になったらすごいよって言われるタイミングだと思う、テレビならいいけど演芸に頼まれて生きてもダメだね、だって短い瞬間風速でその時は行くとすごい、いやいや、だってただ出てきてその何だ知らんけど、いや、やります、こういや少しは少しなんか持たないじゃない、いやいや、もうちょっと長いかもしれないですね、だって俺が琵琶湖の協定場にね老人ホームから処置を通ってる、そうするとレースとレースの間に芸人が出てきて、あれテレビ見たよこいつはってのが出てきてる、やってるよ、つなぎでやるの、つなぎでほとんど見てない、だって船券買うんで忙しいもんいやだけどもそうやって呼んでるんだよ、うん、そう発生してるから彼らにはいくらか入ってるんだろう、入ってるよそりゃ、広志です、広志は広志だろ、俺広志、出ないよ広志も、
この頃こういうネタがあったんです。でもものすごく流行ったんですよ。で、うん、その上の、ね、さっき話も出ましたけど、ギリというのが、あー残念っていうのね、残念はたよく、あー残念が、どこ行っちゃったの今。いややってますよまだ。アメリカ行くとこなんかまだまだテレビにも出てるし、あら長い生活だよアメリカ行って、そこしてんのはさあ、そうそう、ね、詳しい、ね、詳しいけどさ、その瞬間風速が、ね、その年の流行語にまで高まると超えてしまうという、えあこけちゃうの、いやそういうジンクスがあるという、あの欧米化っていうのを高安俊さん、あ俊たちは拒否したんですもん、流行語大賞いらない、あそう、何言われたの、腕がある人たちですから、うん、漫才で行きたい人たちですから、高安出るとダメになるのかっていう、だそのイメージが、例えば鉄腕とトモみたいな、いつの時代にもね、うん、この間カフーの日記読んでたら、うん、それこそ金輪女だとか、うん、憂鬱ねとか朝廷日曜、そうそうそう、ね、憂鬱なんていうのはあの、うん、私この頃憂鬱よって、うん、流行った青柳子かなんかの歌ですよ、歌の文句だ、それからね、うん、結構その未だに使われてる曲あの言葉も入ってるのね、偉いもんだなと思いまして、うん、っていうことは何も残らないでしょ、落っこっちゃって言葉も残らない、だってもう漁業もサイザンスもアジャパーも何にも残ってない、ね、この間喋ったけどね、うん、残ってないね、あーそうっていうことはね、家元も気にならないんでね、一つこの辺で、うんうん、お勘弁願いたいんですが、うん、そりゃそうだ、体力、この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。お楽しみいただけましたか。男子陳平の言いたい放題、そろそろお時間となりました。おしまいは家元の締めのジョークをどうぞ。パパね、ゆんべね、パパに小遣いもらって夢見ちゃった。そうか、大事にしまっとけよ。これまあ普通の童貞じゃないんですけどね、声が出ないしね、週末だ。